昔アルマラのジョージア・ロンが目の前に立て札を立てたそうな。わら三本を洗礼にした者を一人娘の向こうに迎える。たくさんの若者がわやわやとやってきて立て札を見たが、誰一人ジョージア・ロンの家の門をくぐるとはしなかったと。2、3日したある日のことだ。一人の若者がジョージア・ロンの家やってきた。おちげ一つやつてみるがら、わらを三本もらえて。ジョージア・ロンはよしやってみると、その若者にわらを渡したと。若者はわらを三本一人手に握ると旅に出た。少し行くと白いハスの丹波かあさってお盆の支度にハスのハスパを干している男がいた。いきなりお風がぶつと吹いてきて、ハスのハスパが港でしたまつた。あれは困つた困つた。ハスパを縛るもんがあすたらんだ。若者は男に近やつってこれで初っぽを縛るとと言って三本のわらをやつたと。男は喜んでお礼にはずの初っぽをおげようと三枚の初っぽを若者に渡した。はてとこれでわら三本がはずのハスポ三枚になった。だが、まだまだ千里用まで大変だぞ。若者はまた歩いていった。空が急に暗くた。すって雨がザザフフ。リハチが見た向こうからこけをかっすいだ男が大声あげながら走ってくる。赤もすたこますたとさすかくすくた。三連味噌が水びなしに なってしまう。何かおけのい上にかぶせる。もんはないかな若者は、それじゃこのハスのハスポをかぶせねと言うと、ハスポを渡したと。ああおだすかりだ、おれいな、この三年味噌を夜から持っていってくれと、味噌をわつぽに入れてくれたと。わら三本がハスの葉っぱ三枚になり、ハスの葉っぱ三枚が葉っぱ一葉、日の三年味噌になったぞ。だが、まだまだ千両までは大変だ。若者はまた歩いた。やがて日が暮れきた。ふと見ると鍛冶屋が一軒ある。旅の者だが、パンとメテムーラエンかの集めど集もだたらとめたいやるんだが、こんとりのお騒ぎだ。今夜だけは勘弁してくろ。そりゃまたどうしたわけで。実は殿さんわからかったなを打ってくれと頼まれておるんだが、刀の焼きを入れんは遺産ねんみそがいる。ところがさっきの雨でみんな流してまつかので、お騒ぎをしているわでけだ。なんともうまい具合に、おらがここに三年味噌を持っている。これおやる味噌を差し出すと、鍛冶屋はよろんだのなんの。地獄で仏とはあんたのことだ。どうぞ黙っていてくらすやい。若者はその言ったいそうなもてなし
起きたと。翌朝、若者はお礼にと肩の一振りもらった。わらさんぽんがはすのは葉っぱ三枚になりはすの葉っぱ。三枚が三年味噌になり、三年味噌が今度は刀一振りになったぞ。だがまだまだ千両までは大変だ。若者はまた歩いていた。若者は土下に三しかかると、急に眠くなって松の木の下に横になった。すると松の枝から大蛇がすっと伸びてきて若者を糸のみにしようとすると、その時不思議なことが起こった。若者の腰の刀が一人でにするするとめけて大蛇に切り替わる。大蛇は見つくりして首を一剣める。また首を伸ばすとまた刀がするすると抜けて切りかかる。大蛇はとうとう呆れめた。どうか来ちまったと。その様子を通りかかった侍がずっと見ていた。驚いた女の目を覚ました若者に、どうでもその刀を私を殿様に譲って送れまいか、と額を地面にこすりつけて頼んだ。なんでも殿様の命令で、メイトを探して諸国を旅してるんだそうな。若者は侍に連れられて、お城にやってきた。立派な広間にとされて、生まれて初めて見るような豪奢そうが、次から次へと若ばれてくる。すっかり夢見心地になってると、殿様のお出ました。その刀の素晴らしいことは、嫌いのものからたこりと来たぞ。それにそう、本当の手かのメトだ。前期ともわしに譲ってくれ。お金はいくらでも出す。いいわしらには刀ぞいらん。すのさまに差し上げますで。やします。わす、これでは、褒美に千両すか。えつ千両、若者は思わずにっことした。わらさんぽんがはすのわっぱ、三枚になりはすの葉っぱ、三枚が三年味噌になり、三年味噌が刀、一振りになり、刀一振りがとうとう千両になったぞ。これで、おら長者、どの一人、むせもの向こうのだ。千両箱を背中にしょって、向こうへ山こへ、若者は一目散に、長者、どの家へ急だ。ただいま、戻りました。長者様これこの通りわら三本を千両にしましたので、どうかところ見てくらっしゃい。そうかそうか、よくぞやった。約十くどり娘の婿だ。めでたいめでたい。若者娘の私有言は幾日も幾母も続けもらじゅ。ゆが、はなかにわかったいたと、二人は、いそうまでも、幸せに暮らしたんだと、いちごさけ。